落ちるとこまで落ちたらあとは上がるしかないから、やっと覚悟ができたらくくるなら首より腹。今日も戦うあなたへ、今は辛くても踏ん張れ、もがいて苦しんだ分だけ人はでかくなれんだぜ。日の当たる場所までまだ見ぬ未来でフライ上げ、何度ボケても立ち向かえ、光が差す日なれ。